よくお客様から新社の不動産情報についてとか部屋の様子などを聞かれます。今回は不動産の視点から新社の外国人駐在の皆さんにおすすめ代表的な物件情報をご紹介したいと思います。まず新社全体を地図で簡単に説明したいと思います。新社は香港と接し広東省の中心都市の一つであり、行政区で9区に分けられています。この中の福田区、羅浮区、南山区に特に商業施設などが発展した地区となっており、駐在員の皆さんもこの地区に多く住んでいます。あと深圳の交通に関してですが、地下鉄の急速拡大のため開業予定の3路線含め統計13路線となります。これからの深圳は東京のように地下鉄でどこでも行けるようになります。さてと、深圳の物件はどんな感じでしょうか。まず深圳のご家族用物件からご紹介したいと思います。家族用物件といえば南山区が一番すすめですね。海沿いに立地し、深圳湾公園と海暮れ、香港とマカオ直接フェリーが利用でき、そして外国人に住みやすい生活環境で、昔から外国人の集まるところで、実に素晴らしい場所です。そのためインターナショナルスクール、日本人学校もこのエリアに集まっています。多く家族連れの方がお住まいの個人オーナー物件であれば、南山の山沿いのランシグという名前の物件と海沿いのペニシュラがあります。まずランシグは敷地が広く静かな環境にあります。一つの、ね、中の部屋を見るとシンプルで清潔感がある内装で、バルコニーが広いですね。日当たりも良いです。キッチンには備え付けの冷蔵庫、ガスコンロがあって、キッチンを通して洗濯機置き場と物干しのバルコニーがあります。間取り的には使いやすく多く選択されています。ペニシュラは海沿いの高層マンションです。大きな敷地、オーナーの質も高くて外国人に対しての関係度も高いです。室内に入ると家族向けの広いリビングがあり、家族用のキッチン、140平米の広さには3、5人家族にも十分足りています。収納は内装も外国人好みで、お家賃も中大家族の平均的な予算にふさわしいため、外国人家族がお住まいのマンションで一番多いのはペニンシュラ行っても過言ではありません。画面には南山区の他の家族用物件相場資料を作っていますので、皆さんご参考まで。初めての中国生活で個人オーナーマンションに対して言語トラブルなどのさまざまな不安をお持ちの方には、まず最初はサービスアパートがおすすめです。代表的な南山サービスアパートメントならアスコットサビルスがあります。アスコットは山沿いで低層階の建築で静かな環境のサービスアパートです。朝食レストラン、ジムや室内温水プールなどの共有施設がついています。室内を入るとなんか素敵な感じですね。すませで、開放式キッチンで料理しながら子供も見えてて安心です。水回りも綺麗で、シャワー、バスタブ、トイレが分けられています。サビルスは深圳湾エリアにあり、生活環境も素晴らしく、地下鉄駅近く、アリババのデリバリースーパーもあります。浅い築年数、綺麗な内装、全室フローリング、大きいベランダで眺めと明るさも良いです。キッチンには食器、IH コンロ、何より食洗機がありますね。日本式シャワー室、バスタブ、洗濯機、乾燥機など強い収納力は魅力的なポイントです。
最も安心できるところは2人の日本語担当者がいます。仕事で不在の時にも家族も安心できます。最高だな。サービスアパートは完璧な設備の反面には、個人オーナー物件と比べると面積はやや狭い感じがあって、家賃も高めですね。さて、深圳の中心といえば福田 CBD で異論はないと思います。ここには広い市民中心広場、オフィス中心街、600メーターの平安金融中心、そして若者たちのショッピング聖地、高校パークがあります。オフィス街の中の静かなところで基本この3箇所が人気ですが、代表的な一軒をピックアップしますが、オーナーそれぞれのセンスで内装は全く違いますので、お好みの部屋に当たるかどうか、不動産屋の力と運しか言えないでしょう。ちなみに福田の他のアパート相場感はだいたいこの感じです。続いては単身者駐在の集まりの老夫婦は、深圳の発展を見続けた歴史のある町です。日本料理や居酒屋、錦カラオケなど、日本人にとってはリラックスできる場所はいっぱいあります。単身者の駐在員が住みたい場所ナンバーワンではないでしょうか。老夫の代表的な物件なら、この中央広場の中央アパートですね。地下鉄とショッピングモールまでは直通、24時間のセキュリティ、無料プールとジムがついています。室内にはバスタブ、ウォシュレット、フローリングなどの日本人好みの設備が揃ってあります。築年数があるため、多少の設備、廊下、水漏れなどの問題がありますが、それでも昔から今でも単身者の人気物件です。単身者の人気新築物件なら、国防から徒歩10分のこの40階建ての新築アパートがあります。大きいバルコニーですごい開放感で、香港の山景色も丸見えです。東向きで朝日は絶対良いです。台所設備も完備できちんとしてます。ラコクの他の単身用アパート相場感はだいたいこの感じです。これまでご紹介した物件は主なものの一部で、今後は YouTube、Twitter、TikTok で動画の形で少しずつ深圳の駐在員物件状況、深圳のアパートのトラブルなどをご紹介していきたいと思います。ぜひ興味ある方は以下のチャンネルと SNS をご登録くだされば幸いです。